笹田でございます。今日は買う気になる提案と買う気にならない提案、この2つの違いについてですね、解説をしていきたいなと思うんですが、同じ、今日ちょっとこれでロープレを私してみたいなと思うんですが、この同じペンを売るにしてもですよ、買う気になる人もいれば買う気にならない営業もいるということで、同じものを売ってるにもかかわらずそういう違いが出てくるのはなぜなのかということを今日知っていただきたいなと思っております。で、じゃあまず買う気にならない提案っていうのはどういうことをしているのかなんですが、よくある営業の流れです。機能説明をしました。次に何を話すか実績、次何話すか実績、次何話すか実績です。なので自慢話なんですよ。じゃあ具体的に実績って何かっていうと、例えば利用者数とか、あとは有名人が使ってますみたいな、利用者の質みたいなところとかですね、あとは他のところで言うと業界のポジションとか、あとは利用者の声とかですね。なので相手がいなくてもいても同じ話ができてしまうのがダメな提案ということです。例えばこういう形で実際にやらせていただくと、今回こちらのペンをご紹介させていただきたいんですが、こちら赤のペン、ホワイトボードにかけるペンなんですけども、ぜひ御社に使っていただきたいなと思ってご提案させていただいております。で、こちらのペンなんですけども、今利用者数でいくと1万人を突破しておりまして、業界でもナンバーワンのペンになってます。さらにですね、このボールペンなんですが、有名人の丸々さんにも使っていただいておりまして、非常に人気のある商品になっておりますので、ぜひ御社にお勧めしたいなというところでございます。で、このボールペンなんですが、実際に使っていただいている方の声を確認、お伝えさせていただくと、非常に書き心地がいいとかですね、非常にインク切れしなかなかしなくて長持ちして便利みたいなことで、非常に嬉しいお声もいただいてますので、ぜひ御社にもお使いいただければと思って今日ご提案をさせていただいております。いかがでしょうか。ぜひお使いいただけますでしょうか。よろしくお願いいたします。なんか良さそうに聞こえますよね。なんですけど、自慢しかしてないんですよ。なんで自慢しかしてない風に聞こえてしまうかっていうと、今の話って、結局ですね、どんなお客さんに対しても伝えられるトークなんですよね。なので、例えば、他の会社さんに営業行った時も同じトークそのまま話せるんですよ。そんな営業を聞きたいのかと。要はそんな誰にでも話せるような商品というか説明なのであれば、別にね、もう本当に YouTube で録画してお伝えを、動画の URL をお送りします。OK なんですよね。そうではなくて、お客さんと個別にコミュニケーションを取って商談をして提案をするのであれば、個別に提案をしなきゃダメなんですよ。なので、じゃあ営業って改めて提案で何を伝えなければいけないのかなんですが、それはお客さんの聞きたいことを伝えましょうって話なんですね。じゃあお客さんの聞きたいことって何か、わざわざ営業に会って、もしくはオンラインでもいいです、営業と直接話をする理由って何なのかなんですが、簡単です。あなたは私のやりたいことを実現してくれる応援者なんですか、手伝ってくれるんですか、それは本当にできるんですか、この2つだけなんですよね。なので、このペンを売りたいと思った時にも、相手はどんな変化を望んでいるのか、このペンを使うことによってどういう変化をしたいと思っているのかということと、このペンを使って本当に今話してくれた変化を実現できるんですかっていうことを確認したいんだということでございます。なので営業が提案をしなければいけないことっていうのは変化です。変化というのはビフォーアフターなので、今どういう状況か、そこからどういう変化、どういう理想の状態に近づけるのか、そしてその成功確率はどれぐらいかっていうことを提案で伝えていかなきゃいけないということですね。なのでダメな提案は先ほどお伝えをした通りで、話の流れとして機能説明をします。で、実績を話します。利用者の声とか数とかですね。で、利用者の、業界のポジションを伝えて、で、また利用者の声を伝えると。なんで、機能説明、利用者数、業界のポジション、利用者の声みたいな形で自慢しかしないと。一方で、買いたい、買う気になる提案っていうのは、まず相手の現状確認をします。先ほどお話を伺った、こういう課題の お悩みでしたよね。間違いないですよね。で、御社が先ほどのお話の中で伺った中でいくと、こういう状況になりたいということで間違いなかったでしょうか。状況確認です。で、次にやるのが、それであれば私できますので、ぜひやらせてください。で、なぜそれができるかという話なんですが、弊社ではこのボールペンではこのような機能を持ってますので、実際の御社のやりたいことが実現できますと。で、実際にこちら資料を見ていただくとわかるんですが、このような形でお声もいただいてますし、満足度も高い商品になってますので、ご安心いただいて使っていただけると思います。という形の方が買う気になると。ということですね。なので、買う気にさせる提案を実演していくと、このボールペンでまた売っていきたいなと思うんですが、先ほどいろいろお話を伺わせていただきまして、今会議に課題があるということで間違いなかったでしょうか。ありがとうございます。で、会議の中で、まあ、要点をしっかりまとめて、議論が活発にしていきたい、そういったお話でしたので、今弊社で使ってご提案今回させていただきたいのが、この赤色のボールペン。
です。まあ、ただのペンに見えるかもしれないんですが、実はこれホワイトボード用のペンになってまして、先ほどお話をいただいた通り、その会議の生産性を上げたい、会議の質を上げていきたいといったときに、弊社でお勧めしているのは、ホワイトボードを使ってミーティングをしていただくと良いんじゃないかということで、これ実際にいろんな会社でもお話をさせていただいて、実際に成功しているパターンですので、で、まあ、実際に多くの会社さんでいくと、黒のボールペンを使って、ペンは使っていただいていると思うんですが、赤のペンって意外と使われてないんですよね。で、まあ、要点が何かであったりとか、大事なポイント何かみたいなことを考え書いた時、結構昔ノートとか書いてた時に色分けしてたりされたと思うんですね。で、会議の中でも情報量が増えてくるといろんな話が入っていたりとか、いろんなことがホワイトボードに書かれてしまって、何が一番大事なのかみたいなこととか、議論の趣旨がずれてしまったりするケースも多いので、目立たせるみたいな意味合いで、意外と赤のボール、ホワイトボード用のペン使っていただくと、それで会議の生産性が上がるみたいなことも全然起こりうるということと、実際に我々はそういった革命を起こしてきたというところでございます。なので、先ほどお話しいただいた通りで、御社で今会議に課題があって、より生産性の高い会議を実現するために、たかがボールペンなのかもしれないですが、実はされどペンだというところですね、今日ご理解をいただきたいなというところと、御社の課題であれば弊社で絶対に問題解決できると思いますので、実際に今これ資料になるんですけども、弊社でご利用いただいている企業様の数であったりですとか、実績、利用様の声みたいなところをまとめてますので、これをご覧いただけると、今私がお話しした内容についても信頼していただける、信用していただけるんじゃないかなと思いますので、ぜひ御社の会議の生産性アップについて、私ともにお手伝いさせていただければと思います。このペンを使ってぜひ本社の役に立ちればと思いますので、よろしくお願いします。みたいな話ができれば、この話ってもう目の前の人にしかできないわけですよ。今会議で困っていて生産性上げたいなっていう話をした人にしかできない話を、わざわざ営業が提案をするのであればしなければいけませんよね、ということですね。なので、営業の提案をする、お客さんと個別にコミュニケーションを取ってわざわざ話すのであれば、ちゃんと今の話をするためにはヒアリングをしなきゃいけないと。相手がどういう状況に身を置いていて、またどうなりたいのかっていうことをしっかり確認した上で提案をしましょうというのが、今日お伝えしたい内容ということでございます。なので、買う気にならない営業と買う気になる営業、この違いというのは、相手に対して適切な提案ができているかということと、もっと言ってしまえば、相手にしかできない提案ができているのかという目線で、ぜひ考えていただきたいなと思っております。ただね、その個別の提案というのが必ずしもマストかって、そういうわけでもないと。当然個別提案になればハードルも高くなったりとか手間も増えますと。じゃあそれが効率的なのかみたいな目線を持っていただく必要はあるんですが、またお客さんによってもですね、ある程度分類分け、カテゴリーが出てくると思います。このペンを売りたいといった時に、課題が会議の生産性アップっていうお客さんもいれば、自分の備忘録、忘れがちながら忘れ物減らしたいとかね、そういった形で使う人もいると思います。そういった形で、要はある程度お客さんの悩みを分類分けしておく、もしくは業種とかで規模感とか、そういった共通項で分類をしておくと、提案の質っていうのも変わってきますし、上がってくるということですね。なので、常に個別がベストというわけではないんですけども、ただ、すべてのお客さんに同じ話ができる提案というのは、それは提案ではなくて、ただの説明ですので、ぜひその違いをぜひ意識いただいた上で、営業提案、売れる提案をしていただきたいなというところが、今日お伝えしたい内容でございました。今日の動画が参考になった、勉強になったなと思っていただけた方は、ぜひチャンネル登録、高評価ボタンを押していただけたら嬉しい限りです。よろしくお願いします。本日は以上です。